私のプライベートキャンプ地は鹿が遊び回って運動場になっておりました。鹿の足跡だらけです。夜中に飛び回っているんでしょうね。いい運動場です。なんと記者にプレゼント。こだわらないけどね。そういうじゃコカ・コーラボトラーズジャパンは大型ペットボトル製品を5月1日出荷分から値上げすると発表しました。コカ・コーラも大変質の良い菓子の原木が手に入りましたので、これから薪割りをしていきたいと思います。今にも雪が降り出しそうです。雪が降り出す前になんとか薪割りが終わりました。すぐ近くに堆肥を作る小屋があったので、ここに割った薪を収納しました。屋根もあって風通しもよく、雨露がしのげるので、ここでじっくり菓子の薪を乾燥させます。
こちらは、以前割った薪なんですが、3種類あります。一番奥の山が、これはもみじですね。芽が詰まって非常に質の良い薪になります。これは前回、作った、カシの薪です。だいぶ乾燥も進んできました。これは、台風で倒れた倒木をいただいて作った水ならの薪です。山桜も何本か混じってました。こちらも大変良い薪になります。